日清カップヌードル謎肉祭りというのがあるということで、謎肉祭り、どれだけ肉が入っているんでしょうかというレポートです。ビッグですね。さて、これ3分経ったところなんですけど、じゃーん、謎肉、これですね。この四角い、なんで作ってるかよくわかんないの、これが謎肉ですね。さてさて、なんか世界のカップヌードル総選挙とかいうのやってるらしい。謎肉は全部で何個くらい？1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30、31、32、33、34、36、あれ？ 37、38、39、40くらいかな。もう、今同じの数えたかな。だいたい40粒ぐらい入ってるようです。ほぼ上一面に謎肉なんですけれども、みんな二重にはなってないですね。一重な感じです。謎肉祭り、あー、美味しそう。もう混ぜてしまったらあとは変わらないかな。では謎肉、こんな感じです。というわけで、謎肉祭りは謎肉が40粒ぐらい入ってるよっていうことでした。他の具もちょっと見てみましょうか。ネギ、これ何かな。あれかな、パプリカかな。他は見当たらないですね。ネギとパプリカだけかな。肉、ネギ、パプリカ。以上です。少な。肉ばっかり。謎肉祭りレポート以上でした。